当たり前、当たり前、当たり前がんば。市森選手は危険な時に飛び出す。当たり前がんば。さあ始まりました。はじさんぽ。今回のゲストはレンタルバックをしてきましたあの選手です。行ってみましょう。かーさぽ。さあ今回のゲストは横浜 F マリノス駅原付移籍から帰ってきてくれました市森潤選手です。よろしくお願いします。 You will back come back。 ここにも帰ってきましたね何年ぶりかに。何年嬉しいの。嬉しいですね。カジさんに会えて嬉しいですカジ愛がもうすごいこの人。まあ去年は横浜 F マリノスでね、やっぱりこう、まあ、優勝争いできるチームで、はい、ね、でしかも去年のマリノス、ね、ほとんど出てましたね。そうですね、40試合ぐらい、カップ戦も入れたら40試合ぐらい出たんですかね、はい、それでもう去年なんかセーブ率1位ということで終わってから聞いて、でもキーパーコーチ松永さんに爆笑されました。お前1位らしいなってそうなんですかって。そんな感じではなかったの。はい。あ、そう。いや結構もうやられてるイメージあったんで。はい。あ、そうか。でもマリノス行ってどうですか、経験積んで。そうですね。全然違います。やっぱ指導者も違うでしょ、やっぱりキーパーコーチの。うん、違いますね。まあチームのやり方もね。はい。すべてやるんで、キックもクロスも背後のケアもセービングも。どれかだけではなくっていう感じで、全部ハイレベルでっていう感じ。でもそれはでもつながってるね、やっぱり例の山口から。そうですね、ね、はい、あそこがなければね。そうですね、足元の技術は磨かれなかったですし。ですよね。で岡山に行ってなければあの鉄壁感というか、もう一本もやらすなみたいな感じは学べなかったですし、でガンバに来て、まあ、力不足を感じつつ、こう東くんの隣で、まあ、一緒に練習やらせてもらって、こう横浜でっていう感じで全部つながってる気がします、はい。で去年はどうなの、上から下の順位を見下ろすその景色はどうやったの。いやほんまに申し訳ないですけど、期限付きで行かせてもらってる身なんで、もっと気にして見ないといけなかったんですけど、マジで余裕なくて自分でいっぱいいっぱいだったんで。でも、まあ、ハイライトぐらいは見てたんですけど。でも対戦した時に外から見るじゃないですか。ああ、そうですね。その時どう感じたんですか。いや、おもろいなと思いながら、知ってる選手と知ってる選手がやり合ってるでみたいな。そっち、それめっちゃおもろかったですねガンバのサッカーのことよ。いや、でもほんまにサッカーの内容頭入ってこんぐらいなんか変な感覚でしたね。今年は勝ちたいですね、マリノスに。はい、そうですね。まあ今までのもね、山口とか岡山でやってたあの苦しい時期からね、ここまで上がってきてね、もう一回下がってほしいな。なんでやもう一回初心に戻って。いや初心、毎日初心を思い返して。初心で、はい。梶さんの背中をまだ追いかけてます。まだ追いかけてる、はい、終わってんのにね、こっちはもうまだ追いかけてる、ずっと先走ってるんで。朝起きた時に、うわ今日めっちゃしんどいわと思っても、いやでも梶さんなんか強い体やっとったなとか思いながら、振り立つならやってますよ。嬉しいね。いやだるいっすよ。なんでだるい。その背中見せられてやらなダメじゃないですか、そこでなんかやらんかったらもう負けじゃないですかあの人なんか毎日同じやったんですよ、テンションが。そうやな。5時半、まあ、僕5時50分ぐらい行ってたんですけど、梶さんはもう5時15分ぐらいにはもう風呂入ってて、僕が5時50分ちょしんどいなって時、梶さんパッて来て、こっちはって言ったら、えいみたいな、えいみたいな、もうこっちめっちゃ元気やみたいな。4時ぐらいかもしれない、もう2時間ぐらい経ってきましたトレーナーにね、梶さん何時に来てるんですか、5時10分ぐらいアキラ来てるよとか言って。そうやで、もう俺の中ではもう昼やから。やばい、ね、もう昼やで言うて。いやそうっすよ。いやその姿見せてくれてたんで、今ありますよ本当に。あーさぽ。
でも 何をキーパーとしてさ、やっぱ去年の1年間ってさ、何を得たの？まあ、もちろん戦術、技術、戦術がやっぱ特別なクラブやったんで、まあ、そこに目が行きがちなんですけど、やっぱりメンタリティの部分っていうのはやっぱ大きく変わったのかなっていうふうに思いますね。チャンピオンになるチームっていうのはこういうことなんやなっていう。でも常に勝つっていうその意識がね、まあ、ガンバないわけではないですけど、それがさらにね、本当勝っても負けてもこう練習のテンションが変わらんし、もう勝った時こそやっぱすごい要求されるし、そういうのとかやっぱ違うなっていうのは。そうやね、本当ね、上昇軍団ってあれね、勝っても緩まない、ね、緩まないですね。勝ってもさらに勝ちたいから、さらに欲が強くなって、要求も強くなって、そうですね、もうやってないやつが浮いてくるみたいな感じですね、チームの雰囲気としては。じゃあもう今のガンバでそういうことをね、メンタリティ的なものをやっぱり落とし込んで。そうですね、難しいですね。でもサッカーって、まあ難しいよね。なんかそこの自分が正しいと思ってても、まあ30人ぐらいおる中の1人が正しいと思ってることじゃないですか。でも他の選手はこれが正しいと思って多分やってることなんで、こういきなりドカンって自分が思ってることを言っても絶対に入ってこないですし、だからタイミングとかすごい慎重にとか言い方とか難しいですね、難しいなと思います今改めて。だからそこまで考えれるようになったっていうのが一つの成長やね。そうですね。ね。でも俺もね、純のことはまあ一回もそんなにいいとは思ったことないし。はい。まだまだ。お前ええなって言われたことないし。はい。それがでもプロやんな、はい、そうですね、一生多分引退するまで絶対そのね、いいっていう時なんかないから、ないっすね、上求めていったら常に不安に駆られてるというか、あもう次ミスった終わりやみたいな。でもまあ今年のガンバ、まあ、いろんな選手が入れ替わってかなりね、新加入の選手もまあ、ね、増えてると思う、十数名だと思いますけど、コミュニケーション結構取れてますか？新加入、まあ、僕はレンタルだったんですけど、新加入で入ってきた選手もすごい、なんていうんですかね、こう前向きというか明るいやつ多いんで、向こうからも積極的にコミュニケーション取ってくれますし、馴染もうとしてくれるし、でこう既存の選手がこううまく受け入れようというか、こうチームとして成り立たせようっていうふうにすごく取り組んでくれてるというか、取り組んでるなっていうのは見えるんで、いいチームになっていくんじゃないかなというふうに思ってます。まあ、特にでもキーパーだったらね、ディフェンスラインとのコミュニケーション大事だし、まあ、そこに新加入の選手もね、松田選手だったり中谷選手も入ってきてるから、まあ、その辺のコミュニケーションはね、でも意見言ってくれる選手はね、結構引っ張ってくれる選手じゃないですか、中谷選手 ね、はい、守りやすい、守りやすいです。どういう時に守りやすい、ああなんかいいな、今いい感じでいってるなっていう時ってどういう時なの？いや、ディフェンス、やっぱ経験ある、やっぱシンとかゲンタとかはこう守備の時とかはこうやっぱりこう駆け引きとか、なんかこの守備の肝を分かってるというか、あここ行ってくれんねや、助かるわってシーンが結構多いですね、やっぱり。でも特にこの新潟戦なんかはね、ものすごいそれを随所に出ましたね。確かに、やっぱどうしてもボランチ脇のところに選手が、相手選手がいると、誰が見るっていうところで結構あの辺も行き切ってくれるでしょ。そうですね、中谷選手も三浦選手もそうですけど、そうですね、こうリスク背負いながらチャレンジしてくれてる部分あるんで、あ俺もリスク背負ってちょっとチャレンジして助けたいなっていう気持ちになるから、でそういうののこういろんなところで起こってくれたら、まあでもその守備の人間だけの話やったら、まあ行くっていうところにフォーカスしたじゃないですか今、でやっぱサッカーって行った後に戻るっていうのがもう岡山の時からめっちゃ言われてたじゃないですか、しんどい、戻るのがしんどいなんていうのはあるんですけど、それをキャプテンの宇佐美が新潟戦の時もこうカウンターになった時に気付いた俺の前におったんですよ、一番前の選手が。これやれるチーム強いなって、あれだけのやっぱ覚悟とか強い思いを持ってないと、ああいうプレーっていうのは出てこないですし、でこれが出てるうちはチーム強いなっていうのは感じてますね今。だからもうそれでもね、だから今シーズンだからもう開幕スタメンでもね、いい感じ、初あ J1 は初ですね、初、はい、今年の目標は、今シーズン目標は
いやまあそうですね、こう大きく優勝って出たいんですけど、本当足元見てここ数年のガンバの順位っていうのを振り返って、やっぱり地に足つけて一個一個目の前の勝利勝って、まずはチームとしての A ランク、チームとしての目標の A ランクっていうのを絶対達成したいなというふうには思ってるんで、そうですね、そこには尽きます。まあ、個人的にはまああれですね、また去年と同様にセーブ率1位ということで失点数の方が嬉しいかもしれないですね、まあまあまあね、チームとして去年はもう最多コンサドーレと並んで61失点ですから、そうですね、そこをやっぱこだわりたいですね、うん、今年はもう10失点にして、もう9しかないです大丈夫、あとだからあと37あるっす、9点も取られても大丈夫、そうですね、12抑えて、ほんなら絶対優勝できるから、確かに確かに確かに、そうやろ確かに、そうやろそういう高みの目標を目指して、はい、なそうっすね、オッケー、あの1失点以下にします平均、はい、ダン、実は梶谷を尊敬している、本当にほんまに尊敬しますね、だから本当俺を尊敬してくれる人みんな出世してるから、みんな代表まで行ってんの、そんなことないっすよ、ないか